マウレ川は、チリの主要な河川の一つ。全長約2 4 0トル。流域面積約2 6 0 0キロ平方メートルのうち1、3をアンデス山脈内に持つ。マウレ川は、規模だけでなく、チリの歴史、農業などの経済、政治や文化などの側面においても重要な位置を占める。かつて、インカ帝国は、マウレ川を南の国境とし、 マプチェ族と対峙していた。この川の流域にあたる、マウレ州は著名な人物を多く排出しており、またマウレ川は、ブドウ栽培とワイン製造の敵地、マウレ渓谷を形成し、チリワインの60%を生産している。アルゼンチンとの国境にほど近い標高2200メートルに、ある、タルカクのマウレ湖を源流とし、すぐ左岸から流れ込むリナレスクのダイアル湖からのメラド。 川と合流する。他に流入する主な支流はしては、コロラド川、クラロ川、プエルチ川やシプリシス川などがあり、これらは多くウガン川から合流する。中央盆地に流入する直前には、人造湖であるコルブン湖があり、同名の水力発電所がある。さらに下流でクラロ川、ロンコミージャ川、マウレ川は、下流域でもエステロデロースプエコスと合流し、 最終的に、コンスティトシオン氏の北部で、太平洋に流れ込む。マウレ川は、地理の文学に特に優れた題材とされている。その影響は、秘策や演劇など小説、主観や弁論、作曲や、フォークソングなど多様なジャンルに及ぶ。特に、マウレ州出身者や当地に住み着いた者に対しては、その、霧の川の異名を持つマウレ川は、 圧倒的なインスピレーションを与え、多くの物語では舞台もしくは主役そのものとして登場している。アンソロジーなどで見られる著述や随筆では、マウレー側は流域の文化を豊かに醸成させるに重要な役割を担ったと評されている。ありがとうございます。